everyone! How's it going?、今回はですね、まずはちょっとこちらの画像を見ていただきたいんですが、これは何を表しているでしょうか。はい、これ実はですね、左側通行か右側通行かを表している、画像なんですね、うん、なので、まあ、日本といえば、まあ、もちろん左側通行、ただアメリカなんかは右側通行になるので、まあ、もしね海外アメリカとか行った時にこうレンタカーをして運転する際ちょっといつもと逆っていう風な感覚になると思いますが、今日は、そんな道路事情を英語で紹介したいと思います。まずは、まあ、道っていうね、英語なんですけれども、まあ、多分、日本人だったら、こう、road か way をちょっとパッと、道といえば road か way って思い浮かべると思うんですが、この二つの違いなんですけれども、例えば、まあ、road の場合は、その道自体を指すので、まあ、この道はガタガタな道だな、this road is very bumpy とか、まあ、そういう風に使ったりします。で、way というのは、まあ、もともと方向を指すような言葉なので、まあ、you should go this way みたいに、あ、こっちの道行った方がいいよという、こう、方向的な話をするときは、まあ、way を使ったりします。うん。なので、まあ、road と way はその辺がちょっと違いますね。道自体の話なのか、方向を表すものなのか。続いて国道なんですけれども、まあ日本だったらねこう国道1号線とか言ったりしますが、英語では、そういう大都市と大都市を結ぶ国道は Route、Route 66なんかは有名ですよね。だいたい Route 何々って書いてる場合が多いかなと思います。そして、まあ、街の中運転してる時には、まあ、よくね日本語だったら何々通りとか何々線とか、まあ、そういう名前が道につけられてたりしますが、まあ、英語だったら道の名前はだいたい street, street、または avenue, avenue が、まあ、一番主流かなと思います。まあ、他にも探せばいろいろ細かいものはあるんですけれども、street と avenue はちなみにどっちかというと street の方が小さい道、avenue が要は大きい通り、大きな道を指すので、アベニューがあってそこからストリートがこう出てるイメージですかね。続いて交差点、英語ではインターセクション、インターセクション、そして横断歩道はクロスワーク、クロスワーク、でまあ人が歩くね、歩道のところですが、英語ではサイドワーク、サイドワークと言います。そして信号機なんですが、まあ一般的なのはね、traffic light、traffic light と言いますが、信号機って車用と人間用とあると思うんですけれども、まあ traffic light はまあどっちかというと traffic なので車用の方の信号機を指す言葉なので、人間用だったらまあ正式に言えば pedestrian light とか。まあそんな言い方になるかなと思うんですが、まあちょっと長ったらしいのでね、 pedestrian はちなみに歩行者って意味です。 pedestrian なので、まああんまりそこは言わずに、もうシンプルに light とか、あと signal っていう言い方もあります。 traffic signal、 pedestrian signal、うん、なので、まあもしくは signal だけで、 the signal turned green とか、うん、信号は日本語では青と赤ですけれども、英語では青のブルーじゃないですからね、グリーンですからね、うん、グリーン、レッド、アンド、イエローですね。そして高速道路、英語ではハイウェイ、ハイウェイ、で、まあ、ハイウェイの中にはフリーウェイ、フリーウェイっていうのもあります。まあ、どっちかというと、フリーウェイはアメリカ本土にね、絶対ありますけれども、もう何レーンもある追い越し車線とか、車線追い越し車線とかがある、方なんですけれども、そうですね、なんかこうだだっ広くてザーって車が行ってるようなところは結構フリーウェイって言ったりします。なので私の出身のマウイ島にはフリーウェイはなかったです。ハイウェイはありました。でもハイウェイって言ってもそんな3レーン4レーンあるようなとこじゃなくて、本当に1レーンだけでも、ハイウェイって呼んでたんですね、うん、なんでハイウェイにはレーンの数はあまり関係なく、フリーウェイの方がなんかこう多い感じのイメージです。まあ以上が、まあ、道路に関するいろんな単語の、紹介でした。
次回もなのでちょっとこれに絡めて、交通標識などを紹介していきたいと思いますので、Please watch the next YouTube lesson. Alright, see you again. Goodbye.